こんにちは、木之内です。今回の間取り添削は桃虎さんからご応募いただいた作品です。桃虎さんは今まで海外で仕事をしていて、転勤も多くマンション住まいが長かったそうですが、退職後の静かな環境を求めて一戸建ての家を建てることを決心されました。プラン確定の期限が迫っていますが、まだまだ満足できる間取りができていないようです。まず建築の概要については、建築場所は千葉県です。ご応募いただいたのは桃虎さん、60代の方です。家族構成はご夫妻お二人です。駐車台数は1台で、できれば来客用に1台分のスペースを確保したいとのことです。用途地域は大種低層住居専用地域で、地区計画も定められています。建蔽率 40%、容積率 80% で、跡地のため建蔽率は 50% に緩和されます。外壁高体は1メートル、道路幅については南側6メートル、東側6メートルの道路に接しています。桃虎さんの考え方やお悩みは後ほどご紹介しますが、まず書かれた間取りをざっと見ていきますと、方位は上が北になります。南側と東側が幅6メートルの道路で、日当たりは全く問題なさそうな敷地です。5つの箇所は全て書かれていて、しっかりとした図面です。駐車スペースは敷地の西側で、駐車スペースの奥が玄関です。玄関には下足箱と、奥にいわゆるシューズクロークでしょうか。ホールに面して手洗いとトイレがあります。その奥に LDK ですが、ソファーは置かないと書かれています。手前がオープンなキッチンで、背面に食器棚でパントリーもあります。中央にダイニングテーブルが置かれていて、南側にデッキテラスが張り出しています。そしてダイニングテーブルの奥は書斎とカーテンで仕切られた寝室です。寝室の北側がウォークインクローゼットと水回りで、洗面洗濯お風呂、それにトイレがもう1箇所あります。桃虎さんは家に対する考え方や生活のイメージをこのように書かれています。まず現在の家の間取りや新築を決めた理由です。今までは海外転勤や単身赴任等が多く、持ち家ではなく、現在も築25年分譲マンションを賃貸住まいでしたが、終の住処として退職後の静かな環境を求めて、戸建ての注文住宅を選択されたとのことです。大手ハウスメーカーの大型新規分譲地が千葉で良いところが見つかり、そこに平屋の建築を計画しています。営業さんのセンスは悪くないのですが、設計の方からはなかなか満足のいくアイデアが提案されない状況です。自分たちの要望をいろいろと出して、なんとなく出来上がってきましたが、ということで、まだまだ気になるところがありそうですね。次にイメージしている暮らしについては、かなり詳細に書いていただいてます。要所だけ読みますので、可能な方は他の箇所も目で追っていただければと思います。一日の大半を2人で過ごせるリビング、ダイニングキッチンを中心とした明るく機能的で住みやすい、風が気持ちよく通る建物を目指しています。親の介護が終わり、これからは夫婦2人の生活を楽しみたいです。週末はワインを飲みながら美味しい食事を作って楽しみたいと思っています。ワインセラー等も設置し、家での時間を充実させたい。料理が好きで、夫婦2人で料理を作ること、飲むこと、食べることを楽しんでいます。ということで、先ほどのキッチンダイニング中心の間取りもうなずけますね。生活を楽しんでいる感じがよく伝わってきます。そしてリビングダイニングキッチンと寝室をつなぎ、より広い一つの空間とし、来客時はロールカーテン等の簡便な間仕切りとしたい。間取りに関する要望として街並みガイドラインがあり、次のような規制があるそうです。建築物の外壁から敷地境界線までの交代距離が1メートル以上。道路境界線に面する部分は原則として生垣とする。生垣以外の場合は地盤面から2メートル以下。主な庭の向きは南側。車の出入り口は道路隅切り部分には設けられない。この敷地の場合、1台目の駐車場は南西の角などが決められているということで、結構厳しい規制がかかっています。建物は25坪程度の平屋を考えています。玄関には土間収納を設け、靴と掃除道具等を収納し、浜地を上がってから日常着るコート、上着類、外で着たもので洗濯しないもの、カバン等を収納できるクローゼットのスペースが欲しいです。トイレは来客用とプライベートを分けたいと思っています。玄関を入り、土間奥の北側の壁には明かり取りの窓をつけたいのですが、ガイドラインによりすりガラスとなっています。
低い位置に窓を設けて、外側に箱庭を設け、玄関から見えるようにできないかと思っています。そうですね。これはお隣の庭が見えないように工夫すればできそうですね。それからリビングは南向きとし、リビングからウッドデッキへのつながりのある開放的な空間がある間取りを考えています。2人が快適に住めるシンプルな間取りで、来客時以外はベッドルームも開けっぱなしとし、リビングから続く広い空間を設けることが理想です。ソファーは置かない予定。テレビは壁掛けとしてキッチンで作業していても見られるようにしたい。寝室の南側にスタディコーナーを設け、パソコン、プリンター等を置きます。パソコンはダイニングテーブルでも使うので、プリンターの位置はダイニングテーブルからあまり離れた位置にはしたくないと思います。寝室は頭を北向きもしくは東向きとしたい。突然今までと異なる種類のご要望が出てきました。悩み解決したいところとしては、現在は間取りがなかなかピンとこない状況が続いています。9月までには基本的な間取り、仕様等を決めたいと考えています。ということで、もう期限がそこまで迫ってきているようです。結婚後、今までは一軒家での生活の経験がほとんどないので、セキュリティやプライバシーの確保などをどのように考えるかを知りたいと思います。家相や風水が気になります。どこまで取り入れるかが悩ましいです。家相や風水と設計の誠実性をどのように両立させるかを伺いたいと思います。玄関の位置と入り方が悩ましいです。玄関へのアプローチと駐車場の位置が重なるので工夫が必要だと思います。その他にもエアコンの取り付け位置について、南側の目隠しについて、キッチンからのゴミをどのように収納するか、外壁の色についてどのように決めたらよいかについても悩まれているということです。桃虎さんのお考えやお悩みもだいぶ見えてきましたので、もう一度書かれた間取りを見ていきますと、駐車スペースについては東北側も考えられるかと思いましたが、ここにエントランスと書かれているので、おそらくここがこの分譲地の入り口にあたるので、まず1台目はここは避けましょうということではないでしょうか。そうなると玄関も今の位置かキッチンの位置あたりが自然です。条件的には敷地は東南向きの角地で、室内のご要望もそれほど厳しいものではありません。それなのになかなか満足のいく間取りができないというのは、お悩みの項目にあった家相が一番の原因かと感じました。家相については詳しくありませんが、一般的にはこのように言われています。北東側を鬼門、南西側を裏鬼門といって、玄関やキッチン、トイレやお風呂などの水回りがあるのは強で、家の運気が下がると言われています。このような角度になりますが、お風呂やトイレは鬼門の方角ということになりそうです。キッチンも微妙です。現在の間取りは家相を考えて、玄関が裏鬼門に当たることを避けて駐車スペースの奥に設けているのだと思われます。建物が裏鬼門方向に張り出すのも良くないと言われます。桃虎さんは家相や風水が気になると書かれていますが、どこまで取り入れるかが悩ましいとも書かれていますので、少し家相のことを考えてみますと、もともとは古代の中国で生まれたものが日本に伝わって、江戸時代の後半にはたくさんの家相の本が出版されています。この家相には2つの側面があります。やはり占いの一種としてスタートしたものですから、科学的根拠の全くない迷信としか言えないものも多いです。中庭に木を植えると困るという字になるからダメというのもあったはずです。ただ一方で、中国とか日本の風土の中で住みやすい家を作るにはどうしたらいいか、家づくりに失敗しないためには何に気をつけたらいいかという長年の経験が積み上げられたノウハウ集が家相だという考え方もできます。そういう意味では近代の建築学が成立する前の設計指導書や今でいう建築基準法的な役割もあったのかもしれません。と考えると、現在私たちが試行錯誤していることも家相として積み上がっていく過程だと言えなくもありません。鬼門である北東側に便所を作るというのは、今日というのは本当に良くない面もあります。日当たりが悪いのでジメジメしていて、冬も寒いというのも事実ですが、とはいっても家相が書かれた当時とは建築技術や材料も違います。汲み取り式が水洗トイレに変わって、断熱や暖房も発達した現在では、必ずしも北側が悪いとは言えません。
それに日当たりの良い南に面して LDK を設けたいので、水回りが北側に来るのはむしろ自然です。それに北側が良くないというのは一理あったとしても、なぜ北西ではなくて北東が鬼門なのかは分かりません。この鬼門の方向というのは、古代中国が栄えた時に遊牧民族の郷土が攻めてきたり、冬に厳しい風が吹いてくる方角だったと言われています。日本の朝廷がこの鬼門説を受け入れたのは、東北には蝦夷という敵がいたからで、平安京に遷都した時も麻生の教え通り東北の比叡山に延暦寺を置いて鬼門よけとして御所の東北側もへこませて賭けとしています。このような話も歴史的には面白いのかもしれませんが、この鬼門という方角は国や都市全体の話です。この鬼門が個々の住宅で用いられるのは全く根拠がないように思います。仮想が絶対となれば南西側の道路で細長い敷地の場合は水回りを作れませんし、マンションでも現実的には難しいでしょう。もちろん南側の敷地は基地とか、家が大きく住む人が少ないのは京といったなるほどと思える格言もありますが、これらはあえて仮想を意識しなくても現代の私たちがすでに持ち合わせていることだと思います。少し長くなりましたが、仮想についてはこのように考えているので、普段は意識することは全くありません。ただ言葉が難しいのですが、この占い的なところを重視される方もおられます。それは個人の信念ですので尊重します。その場合は鬼門方向を避けることを設計条件の一つとして考えます。仮想を取り入れて図面を描いていますと、例えばこんな風に桃虎さんの描かれた間取りの水回りを少し西側に寄せてキッチンを東側に移動すれば鬼門方向は避けられます。車の横をアプローチするのが窮屈なので、玄関を移動してアプローチ周りを少し広げています。玄関を入ると下足箱と土間収納、手洗い、来客用トイレです。こちらからダイニングキッチンに入るとスタディコーナー、ダイニング、キッチンと並んでいます。スタディコーナーを仕切る壁は2メートル程度の高さとして空間的には一体とします。キッチンからはパントリー、勝手口につながります。鬼門方向には特に問題ないとされる寝室を持ってきました。寝室の両サイドにウォークインクローゼットと水回りで、洗面、洗濯、トイレ、浴室です。物干しのスペースはこの辺りの上部しかないのですが、デッキテラスの端を木塀などで囲って外部の物干しスペースにしても良いのではないでしょうか。水回りなどを鬼門、裏鬼門の方角を外してもそんなに悪くない間取りだと思いますが、いかがでしょうか。ここまで見ていただいて、もしかしたら仮想についてそれほど気にしなくても良いかと考えるかもしれませんし、もっと良い間取りになるなら考え直そうとされるかもしれませんので、仮想を無視した間取りも描いてみたいと思います。桃虎さんが描かれた間取りやこの間取りもそうですけど、気になるのは庭の間口が広いのは良いのですが、奥行きが取れないところです。桃虎さんが気にされていたプライバシーの点からも道路からの距離をもう少し取りたいところです。ただそのためには裏鬼門方向に玄関を張り出すことになると思います。仮想を無視してみます。
それではできましたので見てください。大きくはこの部分の建物を南北に縮めて庭の奥行きをとってその代わり玄関を張り出しています。駐車スペースに車を止めてこちらから玄関に進みます。玄関は道路側に向いていますが生垣を玄関の前まで伸ばして目隠しとします。玄関を入ると土間収納に靴を並べてここにトランクを開けるための棚を作っても良いかもしれません。この収納は深めに60センチ程度として上着やコートをかけます。その奥に手洗いと来客用トイレです。ここなら玄関からトイレの扉は見えません。この引き戸を開けるとダイニングキッチンです。一番奥がキッチンで背面にカウンターや食器棚がずらっと並びます。冷蔵庫やワインセラーも見えない位置に隠します。一番奥が勝手口になっていてこちらからゴミを外に出します。ゴミ収集日にはこちらから直接持ち出すことができます。キッチンの手前が家の中心となるダイニングでここからはデッキテラスに出ることができて広くなった庭につながります。これぐらいのスペースがあると大きな木を植えることができるので庭が立体的になって空間がぐんと広がります。このスペースはダイニングテーブルを置いても余裕がありますので少しゆったりと座ることができるイージーチェアを置いても良さそうです。ダイニングの北側がスタディコーナーです。机を深くして前面にプリンターなどを置いて側面が本棚です。この仕切り壁のダイニング側にテレビをかけて机の下を書き込んでテレビのデッキなどを置きます。その横に床置きのエアコンという手もあります。足元から吹き出すのでダイニングのためだけなら床暖房はなくても良いのではないでしょうか。このように外壁面にエアコンをつけることができない場合は床下を配管してこの辺りに室外機を置きます。ダイニングから連続して一体的な空間の寝室ウォークインクローゼットです。ここはカーテンで仕切ることができます。寝室の北側が水回りで洗面、浴室、トイレ、洗濯、物干しスペースです。外部にも物干しスペースを設けています。最近室内干しというご要望をよく聞きますが支障がないならエネルギーを使わず乾燥できる外部の物干しスペースがあっても良いかと思います。そして北側に坪庭が取れるようになりました。この位置でしたら玄関から入ると正面に見ることができますし浴室やスタディコーナーからも眺めることができます。ここに目隠しのための壁を作れば窓は透明ガラスでも問題ないはずです。この坪庭があることによって南側から入った風が北側に抜けるようになります。断面的にはこのようになります。坪庭の部分だけ境界線上に2メートルの塀を設けてそれより高い部分には建物の壁を設けてその下の部分は格子として風を通します。これで北側の家の庭は見えなくなります。それと掃き出しの窓の上部にハイサイドライトを設けます。このハイサイドライトは寝室まで連続させます。要所要所に人が侵入できない程度の小さな窓を設けておいてこのハイサイドライトから風を抜くようにすれば防犯性も高く夜でも窓を開けっぱなしにできるのではないでしょうか。寝室のカーテンを吊るす部分には針を通しておきます。屋根は緩い勾配の片流れ屋根で玄関まで一体にかけて軒を深く張り出します。軒の下にデッキテラスを収めればメンテナンスの労力もだいぶ違います。これぐらい庭の奥行きが取れればダイニングから見た時も十分広がりが感じられます。これで床面積が 22.3 坪、建築面積は 1.2 メートルの深い軒とすると 23.2 坪となります。ハウスメーカーがどこまで対応できるかは分かりませんので、そのあたりはハウスメーカーの担当の方にご相談ください。もう一つ、外壁の色についてもありました。外壁は基本的に地域の土や石の色がベースカラーになると思います。日本のほとんどの地域はグレーや薄い茶色がベースです。鮮やかさの基準である彩度を抑えてサンプルを何枚か作ってできれば現地で見るのがおすすめです。イタリアの赤い壁が入るのは赤い土が取れるからで、メキシコのルイス・バラガンのピンクが美しいのはその風土によるものですので、やはり日本のベースカラーを意識していただければと思います。それと最後に、大阪にはこういう神社もあります。大違神社という神社があって、その神社のお札や鎮め物を
新築する家に収めることがあります。その神社のホームページにはこのように書かれています。住居においても仮想上理想的な建築は容易ではなく、知らず知らずの間にまた知りながらも法意を犯して新築、改造、転宅等を行うとき、法よけの守護神として方位、地層、仮想、日柄等に由来するすべての災難を取り除き、幸をもたらすというご神徳をもって云々。ここでは仮想上理想的な建築というのは容易ではないと言い切っています。やはり仮想については昔から皆さん悩まれていて、その対策もちゃんと準備されています。このように日本人は昔から心穏やかに生きる知恵を生み出してきたんですね。こんな話が仮想から少し自由になれるきっかけになればいいんですが、今回は以上です。それではまた次の動画でお会いしましょう。